ラジオネームワーギナーマイク。21世紀の発明王アリエモンさん、こんばんは。真面目な悩み相談させてください。僕は家に洗濯機がないため、毎週コインランドリーを使っているコインランドリーユーザーです。そんな僕は日常、女子大生が使っているコインランドリーの中に入って洗濯の水を飲み干したいという衝動に駆られることがあります。わかります。そこでアリエモンさん、人が入っても安全な洗濯機作っていただけないでしょうか。いや水を飲みたいがためだから、その水を飲みたいわけでしょ。そのお風呂の水とかでもそうだけど、女子大生が入った。だからさ、これはでもこういう洗濯機作るのもなかなか難しい。だから排水口になればいいんだ、お前みたいな人間は。お前みたいな人間はだから排水口にやればいいんだよ。人間排水口。うん、そうだよ。で、口から入れてケツから抜くみたいな感じすればたまるわけもないしね。いやこんなやつはそうだ。ダメですよ、まずその洗濯の水を飲み干したいんだろ。いや、そうだよ。お前はね、排水口みたいな人間になればいいじゃん。排水口みたいな人間。難しいですよ、それも。そいつの体を改造しなきゃいけないもんね。そうなんですよ。いや、それこそ iPS 細胞が。いや、iPS 細胞排水口なんてくだらないことに使うんですか。医療に使いましょうよ。はぁってね、なります。俺の発明が。さあ、FM 山口、ブラブラ。商品考えました。小栗旬便座カバー。小栗旬の顔が描かれているカバーで、女性に人気が出ること間違いなし。このカバーの最大の特徴は、このカバーが付いているトイレでは、ちょめちょめが OK になります。持ち運ぶ人も出ると思います。ああ、なんかそれいいんじゃないですか。FM 長野ちびすぎ。有吉プロデュースの商品は、目覚まし時計がいいと思います。毎朝有吉さんの声で起きられるなんて、そんな幸せなこと他にないと思います。目覚ましの声はサンドリで生まれた名言集を使います。月曜日ウェルチ。火曜日ひじき、きたー。水曜日タフデント。木曜日母乳飲ませてくれよ。金曜日ペニスレディの声真似。土曜日加山雄三のサライ。日曜日偉くなくとも正しく生きるで、どうでしょうか。人儲けしましょう。じゃねえんだよ。こんなん売れるわけないぞ。ウェルチなんてジュースの名前だから。でもまあ各パあのアシスタントのもあればいいかもしんないけどな。吉本のな、はい、女子高生のパンツ食いたいとか、はい、パンツ食いたいとか。そんなこと言う。あと松崎のさ、はい、そのアニメの、はい、アニメのキャラクターの口のところ穴開けて、はい、後ろにテンガーつけて、はい、ね、おっさん、はい、やる、エッチなことしたいとかさ。いや、それは実際僕やってますから。うん、やるな。まだ出るのかよ。いや、あのさ、どうせまだやるんだお前は。いや、しょうがないでしょ。しょうがないでしょってなんだよ。気持ちがこうなっちゃうから。なあ、そんなもんだってやんなくていいじゃん。ポスターに口穴開けたりしないで。いやでもそれがやっぱり一番臨場感あるじゃないですか。あんの、はい、しょうがない。こすりつけるだけとかもありますけど、そんなそれやめろっていう権利はないからな俺には。はい、外でやっちゃダメだぞ。いや、分かってますよ。そんなこと分かってますよ。頼むぞ。そんなこと分かってますよって、お前常識人みたいなこと言ってるけど、お前もともと非常識なことしてんのお前だから。何を言ってんのお前は。すいません。ラジオネームラッパーザキバチョフ。無職変態が揃うサンドリのゲスナーメンバーで、お風呂掃除のバイトを始めましょう。まず仕事を引き受けるのは女子高生限定。女子高生からお風呂掃除の依頼が来たら、まずみんなで女子高生のお湯をストローで一気飲み、そして飲み終わったら風呂を舌でペロペロ舐めまくり、最後は排水口に詰まった髪の毛をみんなで美味しく食べます。ぜひとも有吉さんにも参加してもらいたいです。仕事が空いてる時間何時ぐらいですか。これさ、これ女の人誰も笑ってないだろ。これ笑ってる女の人はね、異常だよ。きっと。
いやこれでも流行りそうだな。流行りそうだな。じゃない。あげよ。あげちゃダメだこんなの。あげたよ。あげちゃったよ。だからさ。また来るよこれ。ラジオ三平、はい、サンドリオンデマンド。ゲスナーに大変人気のあるベッキー、寺島しのぶ、松下ゆき、アビルユーの4人を寄せ集め、すごく下品なオムニバス AV を作ります。ベッキーはハードコアポルノ風、寺島は男湯乱入者、松下は力士者、アビルユーは万引きの代償を体で支払う女子高生者です。監督は鬼才バクシーシー有吉にお願いするみたいです。撮りたいですねこれは。撮りたい。寺島へ忍ぶの男湯乱入者って何だよ。痴女だろうな。ラジオネームワーギナーマイク。21世紀の発明王アリエモンさん、こんばんは。真面目な悩みを相談させてください。僕は家に洗濯機がないため、毎週コインランドリーを使っているコインランドリーユーザーです。そんな僕は日常、女子大生が使っているコインランドリーの中に入って洗濯の水を飲み干したいという衝動に駆られることがあります。そこでアリエモンさん、人が入っても安全な洗濯機作っていただけないでしょうか。さっきもあったら水飲みて、さっきは女子高生のお湯飲みて、これ今女子大生のお湯、洗濯の水飲みて。わかりますねこれ。わかりますよ。わかっちゃダメなんだ。あげます。あげちゃったよまた。ラジオネームアマゾンカルテット。将棋ファンが多いゲスナーなので、いや多くないけどね、駒を人に変えた将棋盤を開発します。駒は歩、歩は大量にいるためカリスマモデル、教室、教室は前に進むと戻れないため市原隼人、桂馬は変な動き方をするため田中邦衛、銀は金よりはるかに劣るため、あ、銀は金よりは劣るため、銀がシェリーで金はベッキー、飛車は機動力がいいので武井壮、角は鋭く斜めに切り込めるので富永愛、そして王はもちろん我らが有吉さん。こんな将棋盤いかがでしょうか。ダメだ、将棋なんてやんねえ。この前鶴のにやったら、やってんの最近のあのラジオ、また将棋のことつやってねえわつ。ラジオの北別府。有吉さん、人儲けする企画思いつきました。街中に点在する自動販売機事業にサンドリも参戦しませんか。もちろん我々地下に生きるゴキブリ軍団が成功法で大企業に勝つ方法は限られてきます。その方法はズバリ独自性のある商品ではないでしょうか。例えば滝川クリスタルでゲスナーたちがマスを書いて出したザーメンをブレンドしたクリステルガイザー、長谷川理恵の吐いたゲロを集めたゲロタレード、有吉さんやゲスナーも大好きビッグダディのザーメンを抽出した生だし茶、有吉さんのかきたれ、夏目みか、みく監修のゴムの紅茶、そして少し変わり種になりますが焼肉を炒め、ひき肉を炒め、ラー油ごま油で香りをつけ中華麺と合わせる中華料理でんでん麺。以上。ラジオネームラッパーザキバチョフ。僕は純粋に女性の裸が見たいので、サンドリで女性のヌードをみんなで絵を描く会を開いていただけないでしょうか。これは芸術なんだ、欧米では流行っているといえば、バカ女なんかすぐ騙されて すぐ脱ぐと思うので、そのバカ女の裸をゲスナーみんなでチンコを立たせながら描きましょう。もう女なら誰だっていいです。新垣結衣だろうが、岩城信子だろうが、堀北真希子、真希だろうが、内館真希子だろうが、もう裸が見たいので男でもいいです。最悪有吉さんの裸でもいいです。どうか僕たちゲスナーのために一肌脱いでくれませんか。よろしくお願いします。狂ってる。女の裸が見たいのでって言って、あれはね、最終的に男でもいいっつってた。あげよう。パン。ちょっと考えましょう。これは考えるんですか。ラジオのアーリア、
有吉さんが今やっているウーマン・オン・ザ・プラネットのリメイク版ゲスナ・オン・ザ・プラネットという番組を作りましょう。もちろん MC は有吉さん、もう一人の MC は逆にベッキーなんかがいいのではないでしょうか。番組内容は一人のゲスナゴキブリ系男子の日常にカメラが1週間密着、友達にパシリに使われる、クラスみんなに水着泥棒と決めつけられる、遠足の半分けで自分だけ余るなどの情けなく辛い日常を応援してあげる番組です。ゲスナーの情けない日常を見て嘲笑う有吉さんと本気で応援するベッキーのコントラストがこの番組の魅力です。いやベッキー嘲笑うだろう。ベッキーなんてお前らのこと嘲笑ってるぞ。バカ野郎。そんなことないですよ。そんなことはないよ。ラッパーザキバチョ、サンドリで霊媒師をやりましょう。相手は女子高生限定、白装束を着て霊がついているかどうかを調べるために髪の毛をもらい、その場で食べて判断して霊がついておると言って体をペタペタ触ります。女は占いなどに弱いのでセクハラし放題で絶対捕まりません。童貞ゲスラーたちよ、サンドリ霊媒師に集まる。捕まるのお前、時間の問題だな。お前みたいなやつがお前この社会にいられるのは時間の問題だぞ。本当にあげちゃうけど、あげんのか。飴とムチ、ラジオのオナキチ、サンドリで公衆トイレサンドリで公衆トイレを作りましょう。もちろんトイレは女性専用のみ。設置場所は女子校および女子大の目の前です。掃除についてですが、一週間に一回、ゲスナーが担当します。ゲスナーはまず一週間たまりに溜まった陰毛をピンセットで血まなこになって探し採取します。その後は匂いを嗅いだり、トイレの水をペットボトルに入れて持ち帰ったり、便器にチンコをつけたり、舐めたりしてピカピカにしたら終わりです。有吉さん、監視カメラは絶対つけないし、トイレはピカピカにするし、報酬はそこで手に入れた陰毛だけなので、陰毛だけで結構なので、トイレを作る軍資金、僕たちに恵んでください。お願いします。いくらかかるんだ。いや、前向き前向きだろうかよ。破壊師職人、有吉さん、美人時計ってありますよね。安田さんもそれをパクってツイッターでお人時計やってますよね、はい、そこで提案があります、うん、無色時計というのはいかがでしょうか。何一つ持ってはいないが時間だけは持っている無色どもが時間をお知らせするというおつなもの。さらにそれをせせら笑って見ている上流階級の会社員どもを混乱させるべく嘘の時間をお知らせしてやる。これで接待や営業の時間を間違えたヤンエグどもをリストラさせるのです。そう、我々無職が光り輝くタイムキーパーとなる。いいですね、無職なんかまだそうですけどね。面白そうですね。ねえ、無職のやつらがね。出てんでしょ、こうやって持ってんでしょ。パチンコ屋の前、朝から並んでるところに。あげよう。ラジオの小次郎。有吉さん、サンドレ式ゴキブリホイホイ開発しましょう。私はこのラジオを聞いていて、陰毛を拾うことしか考えていないウジ虫どものあまりの多さに震えが止まりませんでした。このままでは日本の治安悪化します。それでゴキブリの方法、捕獲方法ですが、まあ、あいつらバカなので、白いパンツに油性ペンでこじはるとでも書いておけば餌としては十分でしょう。これをサンドリで作った公衆便所に仕掛け、床に鳥餅を巻いておきます。1時間もあれば、ゲスナーの10匹や20匹すぐに捕まるでしょうから、拷問部屋へと連行し、パンツを掴んで離さないゴミクズどもを見下しながら、バカめ、あのパンツはな、南光節が履いたものだ、と告げ、繊維を喪失させます。その後、もうブスをバカにしませんと泣いて謝るまで、三谷幸喜の縁側を、映画をエンドロスで流していければさすがのゲスナも改心することでしょう。ゴキブリ退場、我らみそじ便所虫連合にお任せください。情報多すぎてなんだか分かんなかったですよ。大丈夫、超まさな。有吉さん、サンドリ胴上げ隊を作りましょう。ただ今大学は合格発表らしいので、合格発表を見に来た可愛い女子高生を在校生に混じって胴上げしちゃいましょう。単純に彼女たちに笑顔になってほしい。あくまでそのついでにお尻を触ったり、匂いを嗅いだり、パンチラを拝んだり、糸くずをいただいたりする勝
ったそれだけです。とりあえず僕の見た目がとても普通の大学生に見えないので急いで歯医者に行って歯を入れてきます。そっから喋れるようになったらまた連絡します。大急ぎで行ってこい。言えるよ。ラッパーザキバチョ。サンドリのみんなで夢の土地アメリカを目指しましょう。アメリカには金髪でボインの美女がいっぱいいるそうです。日本では全くモテず、童貞のゲスナーもきっとアメリカならモテるはずです。なので東京湾からアメリカの西海岸まで約8000キロみんなで泳ぎましょう。僕は25メートルのプールを何度も泳いだことがあるので自信があります。ゲスラーたちも金髪ボインがいると思うと力を発揮するはずです。それでは皆さん、今から一緒に夢の楽園へ泳ぎに行こうではありませんか。死ね。ラジオネームラッパーザキバチョフ。サンドリでお祭りを開きましょう。その名もゲス祭り。入場者は女子高生限定。もう出し物は裸のゲスナーたちが泳いでいるところを捕まえるゲスすくい、ゲスナーたちの勃起したチンポに輪を入れるゲス投げ、コルク銃でゲスナーの穴に入れたら商品プレゼント、ゲス射的、ゲスナーたちは女子高生に裸を見せられる、女子高生たちは祭りを楽しめる。まさにウィンウィンの関係を築けるのではないでしょうか。ウィンウィンじゃないんだって。だから全然こっちの大勝利なんだよ。そうですね、ビッグウィンだね、こっちの。それダメですよ。本当に商品を開発したくて始めてんだよこれは。本当にリス祭りじゃないんだ本当に。ラジオネームカラフルアフロ。有吉さん、ゲスナー横断歩道というのはどうでしょうか。まずゲスナーは全裸になり、全身を白のペンキでコーティングします。そして通学路の横断歩道の白の部分に埋め込まれます。するとどうでしょう、ゲスナーは女子高生のパンツの中を覗けますし、股間も踏んでもらえますね。そして女子高生は安全に信号を渡ることができます。ということはそうです、これぞまさにウィンウィンの関係になるのです。儲け話はおいおい考えていただければ大丈夫ですので、まずは行動からと思っています。よろしくお願いします。なるほどね。ラジオネームダイエット明日から。有吉さん、サンドリで猫カフェを作りましょう。内容としてはお客はもちろん女子高生限定ですが、女子高生は基本猫が大好きなので必ず集まってくるでしょう。さらに最近の猫は買うと高いので、猫はゲスナーが猫男爵のメイクをしてお出迎えします。こうすることにより女子高生は大好きな猫と遊びながらお茶ができる、ゲスナーは女子高生と戯れることができる、これはまさにウィンウィン、いやニャンニャンの関係を築くことができます。うるせえんだよ、もうウィンウィンダメだぞ本当に。本当に、ラジオのダイエット明日から。有吉さん、サンドリ忍者屋敷作るのどうでしょう。お客さんはスカートを履いた女の子限定。もうダメだって。もともとはだから山野教授と有吉教授が皮膚エネルギーを作ろうっていう、もうエネルギー問題を解決しようっていうとこから始まってる。これだとお前らの性欲を満たすためだけのやっぱり企画になってるから、ちょっとやっぱ真面目にお願いしますよ。ゲスナーは忍者となった女の子をお出迎えします、うん、屋敷にはパンツを見るための多彩なからくりを用意し、それを忍者ゲスナーが天井や床下の穴から覗けるという構造です。これによりゲスナーは女の子のパンツが見れる、女の子は忍者屋敷を楽しめる、これぞウィンウィンの関係、いやニンニンの関係が気づけばするせんだよ。それ言いたいだけだからさ。ウィンウィンをどう変えようかみたいになっちゃうけど、ふざけないでよ本当に。なんだこれ、よ長いな。ラジオネームケツ出しエッフェルト。アリオさん、人間関係の希薄化が叫ばれる現代の世の中に一石を投じましょう。人間関係の基本、それは挨拶です。朝会った時はおはようございます、昼間はこんにちは、夜はこんばんは。しかしこれは基本的なことですが、有吉さんはじめゲスナーの皆さん、自分は挨拶をできていると胸を張って言えますか。
相手の目を見て笑顔で言えていますか？おそらく胸を張れる人は少ないでしょう。そこで僕が考えたのはサンドリの新コーナー、目指せ挨拶のプロです。このコーナーはまず有吉さんが背筋を伸ばし笑顔でおはようございますと言います。すると全国にいるゲスナーも背筋を伸ばし笑顔でおはようございますと言います。こんにちはこんばんはも同様にそれぞれ10回を1セットとし、これを3セットとします。そんなコーナーです。このコーナーを続けていると初めのうちはサンドリはつまらなくなったと言われるでしょう。しかし継続は力なりという言葉の通り、この挨拶ラジオは様々な分野に影響を与えます。その中でも代表的になるのは教育現場でしょう。小学校では、はい、皆さんの元気な挨拶の練習をしましょう。それではサンドリ第180回を流すので、有吉さんに続いて挨拶をしましょうというように授業にサンドリが取り入れられます。これによりこれらからのサンドリを担う若い世代が増えます。全国の小学校では有吉さんはもちろん、本来は無職童貞で虐げられているはずのゲスナーたちも小学生のカリスマとなり、当然保護者つまり人妻からの評判もいいでしょう。そんな挨拶のプロとなったゲスナーがこんばんはと挨拶すれば、人妻の下の口も挨拶をする。まさにこれは体の関係なのです。僕は人妻とセフレになるのが夢なので、ぜひよろしくお願いします。何だよもうこいつ、何げえしよう。なんでこんにちはとみんながこんにちはって。怖い、全国で。何この頃異様にみんな長い。びっしり書いたよ。びっしりだから。